ちゃんどうした？なんかリスとかいますね、きっと。ガクちゃんさっき水浴びしたからいいね。ここの水も確かめたいってかいちゃん、ガクちゃんここの水も確かめたいの。僕はこの水の味見もこの水の味見もしたいんですがチャラブになっちゃうガクちゃん。いいよかい。チャラちゃん。